チャボ大劇は、ほとんどのヨーロッパ、北アフリカ、西アジア原産の東大草属植物の一種。大抵、農地や庭園、その他の荒れた土地で生育する。原産地域外では、非常に広範囲に帰化しており、オーストラリア、ニュージーランド、北米、その他の温帯及び亜熱帯気候の国々で外来種となっている。チャボ大劇は高さ5から30センチメートルに、 成長する一年生植物であり、滑らかで無毛の茎を持つ。葉は、先の尖った楕円型で、長さ1から3センチメートル、滑らかな円部を有する。三つの放射状の三型果樹を持つ、緑色の花が咲く。東大草かに、典型的な蜜線は、長く薄い角を持ち、人間豆型をしている。この植物の汁は、急速に複製する人の組織に対して性があり、 ガンを含む一般的な皮膚の病変に対する伝統的治療薬として長い間使用されてきた。活性成分はインゲノールサンアンゲラートと呼ばれるジテルペンエステルである。インゲノールサンアンゲラートを含むゲルは日光核化症の治療薬としてアメリカ食品医薬品局に認可された。ありがとうございます。